ポケオの動画。鉄道の骨格である。配線の良し悪しは鉄道の機能を大きく左右する。すなわち運転の安全と旅客の利便と鉄道の経営に大きな影響をもたらす。しかし高度経済成長期に急激に整備されたために配線が十分に吟味されていない例もある。今回は中央線中野駅の残念でもったいない配線や不便な現状、今後の開発計画を紹介し、あるべき配線はどのような形なのかを探りたいと思います。
ポケオの動画。中野駅はエレベーターが未整備です。このため車椅子はリフトとなります。エスカレーターは新宿方にあります。しかし足の弱った高齢者やベビーカーには利用しづらいです。乗り換えが強いられるダイヤにもかかわらず、駅にはバリアがある。新宿駅からほど近い拠点駅でもあるのに、現状はこのありさまです。駅を観察していて、さまざまな工事が施工されていることに気づきました。この跨線橋のような構造物は車椅子用のエレベーター設備でしょうか。いいえ、違いました。これは中野駅西側南北通路橋上駅舎等事業の配管用の仮設課題でした。現在駅の八王子寄りにおいて区域基礎の掘削工事を行っているようです。この土砂や資材の搬出入り用の配管用の仮設課題だったようです。この事業は南北自由通路橋上駅舎駅ビルから構成されており、中野区負担分総額は約110億円とのことです。残念ながらこの事業では配線は変更されませんが、バリアフリー化は大幅に改善されるようです。冒頭の配線は鉄道の骨格であるという言葉の続きに、列車ダイヤや運転系統は変動する輸送需要に応じて柔軟性を要求されるのに対して、配線や土木構造物は一旦作ってしまえば固定度が強い。よって列車ダイヤや運転系統の変化にある程度対応できるように計画することが基本であるとありました。中野駅の配線は問題があり、あるべき配線を考えることは配線鉄の間では結構メジャーなようです。しかし実際は配線はいじらないという結論に達し、今後も乗り換えが強いられるものと思われます。